そうですね、まあ、映画とね、ビデオという、まあ、映像に関わってね、まあ、もちろん映画の方がずっと歴史があるわけですけれども、でビデオは戦後ね、出てきたわけで、まあ、それぞれ特徴もあるし、違いもあるし、共通性もあるわけですけれども、で、まあ、僕は、まあ、最初はね、1960年代の初めに8ミリから始めて、まあ、その次に16ミリをやったり、で、その後、70年代後半かな、ビデオが出てきて、で、ビデオにも興味を持ったわけですね。で、まあ、いろんな、ビデオとフィルムの違いとか、まあ、共通性も含めて、それ以来いろんな議論があるわけですけれども、まあ、僕なりに、それぞれいいとこも、まあ、悪いところということはないかもしれないけれども、違いがあるわけで、まあ、ビデオの方がね、非常に当時としては、経済的にも安かったし、手っ取り早く、特に映像と、要するにカメラの映像と、それからモニターで見るね、結果としての映像が同時に見られると、というところが僕は一番気に入ったわけですね。で、まあ、そこのその同時性っていうのはね、まあ、フィルムにはないわけで、まあ、映画の場合はどうしても現像というのが、そこに関わってくるから、どうしても時間のずれが生じるわけですけれども、やっぱりビデオが持っているその同時性、そこでフィードバックが起こるという、そういう一種の循環構造みたいなものですね、ビデオのね。まあ、それが一番僕はビデオのいいところだと思ってるわけですね。まあ、いろんなまあ画質とかいう点ではもちろん違って、フィルム好きな人はね、映画の持ってる画質、特にマテリアルのね、その特徴がいいという人がまあ多いわけですけれども、画質よりもやっぱりコンセプトというのがね、大きな違いじゃないかなと思ったんですね。まあ、そのテーマにして、まあ、僕の中でまあ一つ、オブザーバー、オブザーブドという、見る、見られるという関係ですね。をこう、理論的にも映像的にも考えた作品があるんですけど、三部作で、それはそういう見る、見られるという関係を、ビデオとカメラと、それからモニターを介在して、その中に僕自身が入ってですね。で、その関係を構造的に見るという作品なんですね。まあ、オブザーバー、オブザーブっていうのは、その一つの、一番それを正面に扱った作品なんですね。そうですね。もちろん、まあ、僕の前にね、ビデオを始めた人、あるいはもちろんフィルム場合もさらに歴史があるわけですけども、いないわけではなくて、まあ、日本で言えば松本さんとかね、まあ、そういう人も、まあ、ほぼ同時的なんですけれども、まあ、年代的にはちょっと先輩になるわけですけれども、まあ、50年代の末、1950年代ですが、あるいは、まあ、僕自身は1962年からフィルムを始めて、で、ビデオそのものは1970年代、70年ぐらいからね、始めてるんですね。まあ、それ以前に、まあ、もちろんビデオメディアはあったんですけど、放送の中で使われてたわけですけども、いわゆるハーフインチビデオという、まあ、ポータブルの、一人で撮影も編集もできるというね、ものが1960年代後半に出てきて、まあ、それが実用化されたというところから始めたわけですね、僕もね。で、そういう意味で、そういうメディアの持って生まれた時と、まあ、それを僕はね、ずっと50年近く、あるいは50年以上にわたって、同時代を、まあ、生きてきたということは言えると思うんですね。まあ、僕はね、まあ、映画でもそうだけども、まあ、あんまりストーリーするということにね、最初から関心がなくて、むしろある種、まあ、アートのメディアとして、そのビデオを使ってきたと。映画とはできないことをね。で、しかもそこにそういうライブ性も含めた、
ことをビデオでやってきましたので、まあパフォーマンスなんかはその一つのまあ典型といえるジャンルかもしれないけれども、そういう意味では一番ビデオらしいね。まあ、僕としてはそう思ってるんですけども、最初はまあ映画の影響もあって、非常に実験映画の影響もあって視覚性ということを一番、最近では言葉もどんどん使って、まあそういう議論をやるのもそうですし、言葉は必ずしもストーリーだけではなくて、いろんな意味でまあディスカッションもそうだし、モノローグもそうなんですね。で、僕の作品でも非常にこうモノローグをいろいろ使った作品もあるんですね。で、それなんかも非常にビデオっていうのは非常にこう一対一でね、まあ、映画以上に一対一でカメラと自分というものが一対一で向かい合うことのできるメディアなので、フィルムの場合と違って自分でこう何か喋ったりしていることをまたそこに画像を見ながら、映像を見ながら反応していくというところでは、モノローグそのものがどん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 こう引き継がれていくというか、当時まあ朝日新聞の講堂でそういう初めてそういうプロジェクターシステムみたいなものがね、まあ、当時まだ、個人的に使える段階ではなくて、でもたまたま、朝日新聞の講堂を使ってそういう作品を作ったこともあるんですけれども、まあ、それは観客の顔と まあちょうど有楽町に新聞社があったもんですから、有楽町に通りに歩くね、通行人を捕まえてインタビューしながら、それを行動の中にその顔をアップして、で同時に観客の顔もアップして、それを並列するというね、まだそういうビデオ、普通の人がその大きな画面でね、顔が映って喋るというようなことは考えられなかった。まだ時代にそういうことを初めてやったこともあるわけですけれども、でまあ同時にパーソナルだけども、見られるシステムとしては非常にパブリックな形で行動に人を集めて、その人たちをまあ個人として扱いながら、その顔をね対比するというようなこともやったんですね。まあそれはまあ日本だけじゃなくて、まあドイツでもやったりして、ドイツでそういうまあアーティストのディスカッションがあった場面で、まあアラン・カープローとか、アメリカの有名なハプナーですけれども、が参加したりして、まあ僕も呼ばれていって、そういうディスカッションの中で非常にこの予想外の観客の反応があったりして、それが非常にライブなものとして、ビデオ特有のフィルムでは不可能なね、イベント性というものがあったんですね。まあたまたまベルリンでね、そういうパブリックメディアということを考えて、まあ、誰でも1分間ね、そのカメラの前に座っておしゃべりしていいという作品を作ったんですよ。まあ、一種のパブリックで、まあいろんな人が出てきて、自分の名前を言ったり、おどけた顔をしたり、ふざけたり、まあ、いろんなことをしてね、まあ、ちょっとなんかドイツ人としてはね、まあ、堅苦しいとばかりは言えないところもあって面白かったんですけども、その中に若い青年が出てきてね、で今ちょうど、ベルリンの外街ではね、アメリカの、チリのね侵略に対してその抗議デモが行われてるからね、このイベントを君はすぐやめて中止して、ここに来ている彼らにすぐデモに参加するようにね、君は訴えろと と言って、まあそこの僕カメラの前のね言った青年がいたんですよ。で僕はもちろんそれを言うのは君の自由だからね、大いに結構だけど、このイベントをやめるつもりは全くないと。で、君がそういうことを言えるのも、このイベントがね、僕が考えたからであって、それを現に行ってるから、君はそういうことを言う場があるんだけど、もしこれを引き上げて、みんなで一緒にデモに行ったら、
誰もそういう場はないんだぞということを言ったんだけど、彼は僕の言うそれを全然理解しないというか、いや、無視して、もうそのこれをすぐやめて、で町に行ってみんなでそのアメリカの地理に対するね、あの侵略に抗議するデモに行こうというは頑張ってるわけよ。だからね、僕はそれでじゃあ観客に聞けと言ったんだけどね。で観客の方も最初発言してたんだけどね、だんだんみんな興奮してきてあの最初は英語でやってたんだけど、今度はドイツ語で喋り出してね、みんな。僕はそれでちょっとちんぷんかんぷんになっちゃってね。でなんかの調子にね、彼がねそのここからナイフを取り出してね、何するのかなと思って見せたらコード切っちゃったわけ。だから、だけど僕はそこ、僕の作品の狙いはそのリアルな本物とその隣に大きなスクリーンがあって、リアルとその映像というものを対するというのがテーマの作品だからね。ケーブル切っちゃえば何も映んないから、あ、それは困る、お前すぐね修理しろとね言ったんだけど、彼はね、いや、まずみんなあのアメリカの侵略に対して抗議に行こうと、まあいいんだけど、だけど僕、いや、僕は中止するつもりはないって言って頑張ったわけ。で切っちゃったもんだからね。したらもう観客が騒ぎ出しちゃってね。で、あの今度はもうみんな観客はドイツ語で喋ってるわけよ。何言ってんのか分かんないんだけど。したら彼は説得されてね、ちゃんと自分で直したわけ。あ、それは立派、立派とは言わないけど、あ、よかったと思って。それでね、また始めた、そういう事件があったのね。それはそれでね、僕は非常に面白かったわけ。ただその記録はないんだよね。その彼が切っちゃったから、本当はその切ったシーンも映ってれば思ったんだけど、よかったと思ったけど、それは後の祭りでね、まあそのことを書いたこともあるんだけどね。だからビデオ、まあもう一台あればね、まあ盲点というかカメラメディアがね、それ自身を記録するというねことが不可能だったからコードを切られればね、これは全く何のアートもないと、そこには死んだアートになっちゃうから、まさにそれはビデオのね盲点というか、こういうエレクトリックメディアの、まあそれは一番一つのね大きな印象だったけどね。まあそういうことも予想もしてなかったからね、僕も合わせたことはあるんだけど。